やってみます。でこれゲップパウダーをやってまえさんがゲップができないのをちょっと練習しようでね、万が一に備えてやる気のほどは。はい。ジュゲムって知ってる？知らない。ジュゲム知らない？ジュゲム。もっと簡単なのがいいけど。ちゃんと半分しよう。ちゃんと半分にしよう。うん、分かった。はあ、恐ろしい。で、あーって言えば練習してもらったらあ、それ締めてんの？あ、そう。何このボイストレーニングみたいな。できないよ。できないからできるようにするとくんじゃないか。じゃあちょっとこれね、このスプーンで入れていきます。怖い。あ、こっちの方が多いよ。いい。もういらない。なんでーす。どうやって飲むの？じゃあ僕だけジュゲム言ってその横でうえーってやってマジでいいよ、じゃあもうもう一回強い人。いいよ。めっちゃだからその時はもうここにガーってモザイク入れる。ガー怖い。で、3、2、1、ガッお好きなモーションでなんかこうもたもたしてたらあかん。3、2、1。じゃあ行きまーす。なんか僕だけジュゲム行きます。ジュゲム5項のすり系カイジャリ水超救命の長介。なんかぐるぐる言ってる。皆さんやってみな。ジュゲム5項のすり系カイジャリ水魚の水餃子超救命の長介。超救命の長介。超救命の長介。言わった後にこれが出る。1個じゃダメなの？ああ、やっぱ半袋じゃなんか全然ダメだよ。じゃあ行く？お待って、この後1袋いくってこと？その流れじゃないこれ今。多分一気に飲まないと来ないんだよ。武者なのに山形天童市で人間将棋。行われます。出ないじゃん。出して、普通に。普通に出そうとして出していいの？うん。これ何？これここに空気をためる。これも一気に口に入れることができる。じゃあ僕が掛け声で3、2、1でいく？ 3、2、1、スタート。出せる？どうやって出すの？普通になんかこうやって会話してればいいのよ。叩いたら出るか。マグロを作ろう。イクラを作ろう。上で作る。
出し方なんだっけ。なんかガーってやりすぎて喉が痛い。だかで全部飲んだよ、ちゃんとそじゃあねわかんねえ。